いいよって言って川島が突っ込んだ手があのセンターマイクに当たっちゃってて俺みんなの前でこうこうされてるから世間つまんねんだチース犬やしゃえ漫画の方ですかそれそれ懐かしい。うん。懐かしいじゃん。うん。もうそんなもんない。芸歴。はい。もう、何年ですか？もう私、19年目になりました。もう18でこの世界に入りまして、もうそれを超えましたね。19年、来年が20周年。はい。っていう感じですね。ということはもう19年もやってると、うん、数々滑ってきてると思うんですけど。まあね。うん。まあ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 、はい、それ滑らない芸人さんっていうのは多分いらっしゃらないと思うよ。そうですよね、うん、ゲロ滑りというか。まあまあそうねゲロ滑りはしたことありますか？そういう、まあゲロどころか下痢滑りまでシャバシャバのシャバシャバになったことある、うん、なんかそういうエピソードを今日聞きたいなと思って。ああ、もうめっちゃあるけどね正直。まあ、普通の人だったらもう本当に立ち直れないようなこともあの現場で起きたりとかしょっちゅうあります。普通の人って、うん、やっぱりゲロ滑るというか滑るってことがまずないと思うんですよ。あんまり、まあ、そもそも滑るって何っていう話なんですけどね、はい、ちょっと分かりやすく説明してほしいというか。滑るというのはやっぱりその面白いと思ってやったことが本当になんかそれ違うよっていう変な空気になることですよね。あのだから例えるならば、なんだろう、感覚的にはもう、100人レベルの単位の、職場の方とかわかんないです、はい、普通に街歩いてても、だから、あっと見られてるえそれぐらい、いや、それぐらいすごいことなんです。めちゃくちゃ恥ずかしいじゃないですか。そうっす、それぐらい、皆さんのお笑いやってない方との感覚で言うなれば芸人が滑るっていうことは多分ケツの穴を見られてるような、ほんとそれぐらい恥ずかしいことだし、もう立ち直れないのね。みんなの前でこうされてるからあ、そう、これに耐えれますかって話です。で よく生きてここ、そう、よく生きてらっしゃいますねっていう感覚なんですよ、感覚的にはね。でも19年そうです。見られ続けてたらすいません。そんな見られてた。間違えちゃった。まあちょっと語弊あるけどね。19年。でも年何回くらい見られてますか平均、19年やってきて。まあ80回見られてる。年ですか年で言うと、ね。80回。いや、小さいやん。こわっもあるけど。こわっもあるけど。パカぐらい。そう、まあ、パカぐらいはあるけど、それぐらい恥ずかしいことだから。絶対に見られたくないじゃん。いや、そうです。そう。いや、見られたことないかもしれない。そうでしょ、見られたことないじゃん、普通は。はい、俺はもうずーっとその、特に18歳の1年目、2年目とか、毎日バカバカしてる。いろんなところでバカバカしてるわけだから。よくやめないで。そうよ。それやめますよね、みんな。そう、恥ずかしくて、もう、最初のネタ見せとか、最初のそのライブとか、2、3回でもう無理、無理ですって言ってやめた人いっぱいいるから。はいはい、恥ずかしいです。NSC とかも。そう、NSC とかは。NSC なんかもう、あんの見せ合いだから。もう本当そう、それで。そう、だからすごいことだと思うんですよ。うん、一般の人の役に立つエピソードというか、これから人生でぶつかるときにそういう。精神論というか。うん、まあ、精神論でね。まあ、そういう確かにその、捉え方、物事の捉え方っていう意味では、新社会人のために今日はまあじゃあお話ししていきましょうか。失敗数々してきてると思う。まあそうだから、それぐらい恥ずかしいことだし大失敗なわけですよ、うん、それをどういうふうにしていくかっていう、はい、そのスター来日っていう、まあ、新ネタをルミネーズ吉本の通常公演、まあ言ったら団体さんとか入るところで下ろしたんですよ。でそのネタっていうのはまあ僕がまあ、まあ、言ってしまえばもうマイケル・ジャクソンですよ。もう知らないチケットもらって見に来たらもうその登場がもうバーンってマイケル・ジャクソンの格好してバーンって、まあ今ちょっと写真出てるかもしれないですけど、その格好でステージでバーンってやって曲が流れて、基本的にはどんな曲でもこのこれとこれしかやらないっていう、まあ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 そういう面白さっていうか、まあそういう面白さ、どんな曲でもめちゃくちゃ登場かっこよくてマイケル・ジャクソンの1分間さ登場してからさ動かなくてうわーっていう、
で、お客さんはめっちゃ盛り上がってるけど、はい、で、曲が流れて、前奏が流れて、それで踊り始めるんだけど、振り付けがこれと、あの、これしかやらないっていう。あ、面白いですけどね。そうで、曲が変わったりとか、で、ツッコミが入ったりとかやるんだけど、それがね、で、その日ね、もう相当気合入ってたわけですよ。初おろしですね。初おろし、ルミネ座吉本の、もう満席。その日は、キリンさんも出るし、千鳥さんも出るし。すごい日だ。もう大スターたちの、もう立ち見ですよ、ルミネ座吉本。ルミネってどのぐらい入るんですか？500人ぐらいじゃない？立ち見も入れたの。で、それでもう満席の中で、俺がもうね、楽屋で気合入って新ネタだから、今ちょっと写真出てると思いますけど、そんな感じだったんです。こんな感じで、で、メイクバッチで。そしたら、楽屋でもう異様な空気でこう緊張してたら、その裏の方で、まあ、あの、キリンの川島さんとか、千鳥さんもお二人もで当時シソンヌ、ジェラードン、しずるさんとか、まあ、結構コント師も多くて、ちょっと半宮さんが今日のネタめっちゃ面白そうだなとか、カナダ今日なんかすごい気合入ってるのおもろそうやなっつって全員が袖に見に来ていただいた。あの格好でそうやって座ってたら、そう、期待値すごいですね。すごいで、めっちゃもう絶対おもろいやみたいな、その絶対おもろいやんっていうのが、あの、千鳥さんの中でもあったらしいんですよ。で、いざ始まって、バーンって、最初はまあ、ふわっとなったんですよ。でもね、結構団体さん、年齢層高めの団体さん、まあ、お客様のせいにするわけじゃないですよ。言い訳タイムに。いやいや、そのことない。で、始まった瞬間にバーンってやって曲やって、で、最初のボケがね、やっぱね、ちょっとね、伝わらなかったのか。踊り出しですか？そう、動いても、反応がなかった。で、俺は、やばいと。そのあれここで来ないんだみたいな。で、その後こうやっても、あ、来ない。で、それが2、3回続いた時に、また人笑いもなかった。自分はやったってさ、もう油汗みたいに出てきて、で、袖はもうめっちゃすごい、そうそうたる方々が、めっちゃまあ笑ってくれてる、もう、その、でも、滑りすぎて。中盤ぐらいでも全くないから、もうその時点でゲロ滑ってる。ゲロゲロに滑ってて。カパカスで。で、ガラスがもうテンパってなんか、こう、ちょっと足すんだけど、それすらもなんか音となんか被っちゃって、なんか、なって。で、そのまま、あの、一回曲がバーンって終わって、もう後半ですよ。後半の下りで曲がバーンって終わって静かになって、もう一回次の下り行こうとしたら、一番前の俺がスタンバイしてた暗闇の中ね。一番前の、あの、おば様方が、何これ。その声だけが俺に聞こえてきちゃって、そしたら俺足ブルブルになっちゃって、こんなんなって、それで立ってるんだけどもう立てなくなって、ダンスとかなんか足がもうこんなんなっちゃって、そのまま終わって、で、その袖を一回ったらもう皆さんがなん、どうしたどうしたみたいになって、で、俺も油汗でもう目ギンギンの、お疲れしたお疲れしたみたいな、もう分かる、そのあの、めっちゃ滑った後ってやっぱ芸人こうやってお疲れしたーって視野が狭くなって、そうでも全員集まったけど、どうしたこれ、なんだ、何があったのっつって、これなどういうネタやみたいな。で、それで千鳥さんがこれちょっと一回テレビ千鳥で引き取らせてくれ、はい、っていうことで番組の企画になって、あ、まあ、なんとかそこからこれはこうした方が良かったんじゃないかっていうので、もう一回お客さんまでやるっていう、はい、まあ、ある種あの滑ったけど、あの、成仏したネタというか、救っていただいた、救っていただいた、ありがたいこと。 あれ俺もうダメなのかなと、俺が面白いものって通用しないのかなって本気でへこんだ。だからもう500人の前でずっとこうしてた。シワまで数えれたんじゃないですか。それ何これって言いますよ。そんなに最近。いや、俺もう本当にへこんでさ、ルミネの人たちって今まで受けて滑った数が少ない、まあ分かんない、受けてきたからそこに立てるの。そうですね。そこでドテンチントンって。もうバチャンチンチン。バチン。母さんの脳内で聞こえてる音する。そうそうそう。バチンドンチャンタンチャンタン。ツルンテンツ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 ン。何これ。ドチャンタンチャンタンチャンチャンパナチャン。あれ、じゃあそんな感じ。もう本当にそれぐらいで、俺は本当にへこんで。で、歩いて帰ったのその日。そう、なんかもう一人でもう本当にすっごい距離を、あの、遠回りして帰った。ネタで言うと、そのちょっと迂闊に新ネタやりがちなイメージが確かに田中さんあって、まあね、でも、はい、2年目1年目からずっとね、こんちゃんもあの後輩として、今はね、あの芸人じゃないけど、でもずっと見てきてるもんね。すごい大事な
例えば賞レースとか、なんか大事なライブとか、でも新ネタかけるとか、あんまりないっす、そういう。でもなんかそれで勝ってって、うん、和牛さんかっこいいみたいなとこあるじゃん。まあまあね、そういうことじゃない。かっこいいパターンではないパターンも結構ありますね。いや、それで言ったらザ・漫才ね。ザ・漫才。賞レースね。そう、俺らってずっとコントしかやってなくて、うん、でも俺は実は漫才に憧れはあるの、やっぱり。いざ、ザ・漫才の1回戦、臨んだの、盛り上げる、未だありませんが。どうもーって、じゃあ本番始まった。で、どうもーって出てって、最初そのつかみがあるんだけど、まずつかみがめちゃくちゃ滑ったの。あ、やば、あ、え、つかめなかった。つかめなかった。もう、もう、こんなのあって、で、そこで、川島もテンパって、いやーね、つって、ちょっと、話に入った時のタイミングでちょっとバッティングしちゃったの。川島と俺がなんか一緒に喋っちゃって、うん、なに、え、なに、ああ、まあその時点でまず人の笑いもない、とんでもない緊張感、業界人も見てるし、で、うん、なに、で、なんかもう、で冷静に考えたら俺ら口で合わせたりとか、まあ本番前やってたけど、まずセンターマイクの上手い立ち方が分かんなくて久々すぎて、そう、てかコントだから、もうセンターマイクまず出てってダマーって言って喋り始めたんだけど、その喋り始めた後の立ち方が分かんないから、もうでいいよ、もうみたいな感じになって、話してんだけど、結局お客さんの方チラッと見たらめっちゃやっぱこう厳しいのやっぱ、うん、そっからでどんどんテンポ速くなってくる、で息遣いとかも分かんなくなって、それで、あれみたいな、ずっと。で、川島のテンパってなんか、おおおみたいな、マジで、本当死ぬのかみたいな漫才になったの。それで、最終的に川島がもう時間来て、めっちゃテンポ早いの。うん、で、なんだかんだで、もういいよって言って、川島が突っ込んだ手が、センターマイクに当たっちゃってて、俺にセンターマイクがドンってきたよ。おっつって、二人でヘラヘラしながら戻して、どうもありがとうございました。で、上手に履けなきゃいけない。なぜか二人とも下手に行こうとしてなんかぶつかってなんかなんかすいませんみたいな感じ でその後俺違う仕事入ってたからマネージャーが来てくれててタクシー呼んでくれた。その日めっちゃ滑ったやつなのにタクシーで次の現場行ってそのまま1回戦落ち。これは辛いわ。これは辛い。めっちゃ恥ずかしい。ちなみにその後もザ・漫才とか、まあ、M1 に変わったり、どんどん大会開かれてると思うんですけど、その後の成績はどうなんですか？あ、出てない。乗り越えれてないです。いや、それで分かった。向いてないことはやらない。うん、だから、数年前だけど、NHK さんで、ラジオやらせてもらってて、それ滑ったというか、まあ、なんだろう、本当に生放送だから、もう俺一人パーソナリティも初めてだったし、でアイドルの子2人、10代のアイドルの2人がゲストで来てて、それからいろんなコーナーとかやる生放送中に夕方のね、普通にメールをさ読むじゃん。でやることいっぱいあるから、はいはい、その俺もそんな器用な方じゃないから、うん、こうやっててメールが来て、何々県、例えば徳島県とか分かんない、広島県とかで埼玉からメールが来てたから、普通に埼玉県って読もうと思ったけど、なんかわかんないけど、こちらメール来てます。アイドルの子たちにね。メール来てます。こちら埼玉県の、ってなって。で、完全に俺、埼玉県って言ったの。埼玉県の、つったらもう、その前の二人のアイドルの子が、そりゃそうですね。もう顔を捨てたの。もう恥ずかしいじゃん。生放送で。確かに。なんか年上のお兄さんが生放送で埼玉県って言っちゃった最悪の髪型って最悪だよもうで髪型ってで俺もテンパって埼玉県ですね、すいませんでそっからテンパっちゃって油汗みたいなバーッと来てすいません先ほど埼玉県って言ってしまっててもう一回言っちゃってそう言わなくていいのにもう埼玉県そしてまたそうなんです言い直しちゃったのねそうそうとかはあるそう滑った滑らないじゃんもやばいっすねいやそんなのもまあ事件じゃんそ, うすね、そんなもんパカじゃんパカっすねホールでやる営業とかまだいいのお客様も見る感じでお金を払って見に来てくれるところはやっぱしっかりネタ見て笑っていただけるっていうのはあるけど、はい、その例えば祭りの営業だったり企業の会社の円卓の営業とかもあるご飯食べながら見るそうそれはきついぜそれはね、本当にね、難しくて、温度差があるの。それは会社のお偉いさんのパーティーなんだけど、その間にそのイベント会社が入ってるから、
と、あと、まあ、その会社の呼びたいっていう、若い人が呼んでくれてるから、俺らは、あ、世代で、だからその、一部の方々 だけなんだっていう営業もあるから。そのお客さんが求めてるわけじゃないですか。そう、だから俺らはその感じで求めていただいてるんですね、みたいな。あと、そういう企業営業とかよくあるのが、そのサプライズで。今日呼びます、ね、でも直前で俺らもサプライズで聞こえてる。いやいや、ちょっと待ってください。え、だって知らない方もいらっしゃいます。お互いにサプライズでどうもって。で、それでまだ盛り上がってくれたらいいけど、なんかみんな飯食いながら、おーおーいやいや、サプライズということでね、僕たちもサプライズなんですけど、と思いながら、ずっと、いやね、全然見ていただきましょうみたいな感じとか、あれも厳しいんだよね、そのお祭り系。酔っ払ってるお客様の前でやる。あ、それはきつい。やっぱり酔ってるし、ヤジもすごいし、はい、で子供がもうこの辺足回ってるしで無料だから、別にお金を払って見に来てるわけじゃないから、すごいよ。そういうお祭りですか？大きい。そう、地方のね、お祭りで、しかもその花火大会の前に、そのちょっと広場みたいなところにトラックよ、トラックがステージなの。トラックがガーって開いて、あ、すごい。そうだから、そこでやるんだけどさ、もうベロベロだから、お客さんが、あーみたいな、やれよなーみたいな、やらせていただきますみたいな感じでやって、子供たちとかがもうほんとなんか風船とかでこうやってバーッてなってたで、そんなも絡みながら最初盛り上がったけど、ほんでもう普通にやるんだけどさ、で、なんか盛り上げようと思って、なんか思春期の子たちがいたから、川島がそれをいじったら、なんかちょっとあのいじるじゃん、そのちょっと盛り上がるかなとか、はい、その少年のことを、はい、ちょっとモノマネした少年のなんかその感じを川島とかやったら、そしたらその思春期のそのいじられた子が、もうマジマジムカつく、ぶち切れちゃう、怒っちゃった、ぶち切れちゃう、で椅子パーンって、マジマジムカつかないバカにされてると思う。それで川島もそこで終わったらいいのに、なんか飲み切れてんだなとか言って行くのよ。まあそっちの方が最初盛り上がるかなと思って川島行ったんだろうけど、良かれと思ってですもんね、全部ふざけんな、つまんないんだよバーって行っちゃって、とんでもないから、いやまあね、あのね、いやねみたいな川島で、川島そこになった俺にどうしようみたいな顔してどうしようじゃねえそしたらそう盛り上げようと思って追うのよ、やっぱ滑ってるっていうか、盛り上げようと思って追ってると時間も伸びてくるじゃん。で、10分出番なのに20分ぐらいやってたの。それでもう花火が打ち上がるギリギリで俺らの登場だったから、はい、俺らのネタ あの一番大事な落ち前に花火が上がり始めちゃって、でもう最悪だよ、もうカオス、もう酔っ払ってるヤジもあるし、春季が切れてるし、子供もこうなってるし、で花火上がって俺らはネタの手前だし、はい、それでどうもありがとうございましたみたいな感じで吐けようとしてる時もみんな花火しか見てないもうネタなんて見てない。そう、すいませんでしたみたいな、そのイベンターの方が、すいません、ちょっと時間もあれで、ちょっとこっちのその花火も止めれないんですよ。それはそうですよね。そうそうそう、花火を、うん、今思い出しただけでちょっとなんか瞳孔開いてきたやっぱあの時ね、やっぱしんどい営業とか、まあ営業が一番きついね、あの聞いてもらえないとか。でもそれに向いてる人だから、もうその後熊田さんが、俺らがもうそんなんでちょっとなと思っても熊田さん受けたりとかするから、さすがですね。そう、世界の熊田雅史はやっぱかっこいいのもう俺らがチンチン滑って帰ってきた時に熊田さんが、うー先生大丈夫です、行ってきますって言って、うーってめっちゃかっこいいから、ブリーフでブリーフの後ろ姿で、熊田さんってかっこいい、マジでかっこいいからそんなめちゃくちゃあるから、もう今思い出しただけでもめっちゃあるのに、実際忘れてるやつもあるから、人間ってやっぱ辛いと、あの記憶消してるから、はい、そうですね何にもなかったみたいなだからまあそのいい意味でも悪い意味でもアクションをしてるっていうことだから、はい、アクション、ね、行動に移してるってことだ。自分が面白いと思ったことで笑ってもらおうと頑張ってるってことですよね。だから何もしてないと滑らないし、何もしてないとあれだけど、だからもうその全否定される場面ってめっちゃあるから、ね、やるよ何これとか、それでもまあアクションを起こせばもちろんいい意味でも悪い意味でもリアクション返ってくるわけで、そのなんて言うんだろう、その失敗とかさ、プレゼンがうまくいきませんでした、職場で失敗しちゃいましたっていう方いっぱいいると思いますけど、まあ言ったら大谷翔平さんだってね、 CM でやってましたけど、その三振もで打たれ、何本も打たれてるっていう、それも加味してのあれだから、うん、成長につながるわけですから、うん、やっぱ失敗、行動を移さないと、失敗がないと成功が成りませんから、
で、あと意外に自分だけが気にしてて、他は別にあーあーみたいな、あ、そんなあったっけみたいな。あ、なるほど。だから滑ってることってこっちだけ覚えてる。確かに。そう、でも現場で見てる人たちって別に、ああ、そうだっけみたいな感じだから、自意識過剰なのよ、結局。だからもう本当自分でね、恥かかないとね、学ばないと思う。うん、人の滑ったとこ見て、ああ、これはやっちゃいけないな、より。ああ、でもそれめっちゃある。そう、そうでしょ、ね、経験しないとってことですね。そう、自分で、体験しないと体感はおぞましいから。失敗した時とか。人のやつで、まあ、なんとなく分かった気になるけど、そう、全く違うから、いざ現場に行って体感してみると、うわ、こんなへこむんだ、こんな食らうんだ。でも大丈夫、このように元気にやってますそんな日はね、好きな音楽でも聴いて夜風に吹かれながら歩いて帰りましょう。まあそんな感じで、皆さんも体験して恥かいて、そして最終的に成功してください。おつんこ、高評価とか、なんかチャンネル登録とか、なんかよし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 。